魔女漫画、シャンピニオンの魔女、毒キノコの家に住む黒魔女ルーナの物語。彼女が通った場所に毒キノコが入る特殊体質。実は汚染された場所を浄化する不思議な力の持ち主。町の人々からは恐れられ、避けられる存在。そんなルーナが川で倒れていた呪いの子と出会い、物語が動き出す。魅力は童話のような美しい世界観。キノコ型の家、意志を持つ煙、話す動物たち、サイドまで作り込まれた設定の数々、現実味のある展開も特徴、主人公だからといって特別扱いされない世界、優しい絵柄の裏に隠された厳しさと優しさ、元呪いの子であるルーナと新たな呪いの子、二人の出会いが生み出す絆と成長の物語です。